山辺町民らが散策道、能十峰を歩きました。39歳からここの活動に携わってまして、その仲間が鳥塚さんと農機具屋さん。ここがね、中にね、ほら、ケージ組んで動かないすんの。砂利ぶって。普通の。すげえ暑い。すげえ暑い。